今回はカナダの絵描きさんからお仕事をいただきました。掛け軸を海外にも広げていきます。掛け軸塾。はい、どうも、掛け軸塾の野村です。今回はこちらの4点の作品を掛け軸にしていきます。こちらの作品なんですけども、なんとカナダ人の作家さんからご依頼いただいた作品です。カナダの方が日本画を描かれたということで、ちょっと正直ちょっと驚きましたけども、なかなかねこれが上手に描かれてるんですよね。日本の画題をそれぞれ描かれているということで、なかなか趣深いなという印象を受けます。こちらはまず唐獅子にボタンですね。日本の伝統的な画題なんですけども、すごく色鮮やかで綺麗ですね。こちらは喫茶子というタイトル、喫茶子って前後なんですけども、それをイメージした作品ということで、狐の絵とお茶の絵が描いているという非常にユニークな作品で可愛らしいですよね。うちの会社から僕の家に帰る途中にいつも出会う犬がいるんですけども、その犬に非常に似ているのですごく愛着があります。こちらは不動明王図ですね。真言宗ではよく飾られる画題ですけども、雲の描写もなかなか勢いがあっていいですね。こちらは地蔵菩薩ですね。表情がすごく可愛らしくていいですね。蓮の上に乗ってるんですけども、非常にバランスを取るのが難しいデザインだと思うんですけども、見事に表現してますね。まず軸装するにあたって色止めという作業を行っていきます。絵の具で描かれているので、にかわで止まっているとは思うんですけども、表具する際に非常に大量に水を使うので、その水で絵の具が流れたり墨がにじんだりしてしまわないように、色止めという作業を行って絵の具や墨を定着させる、そういう作業をまず最初に行います。色止めはこういうふうにスプレーを、専用のスプレーを吹きかけていきます。気をつけなければいけないのは、一気にスプレーをしてしまわないようにすることですね。少しずつすることです。というのはこのスプレーの水分でこの絵の具がにじんでしまうっていうこともあるので、少しずつスプレーして乾かして、定着がちょっとされたらまた新たにスプレーをして二重にコーティングするようなイメージですね。それを何回か繰り返して、最終的に色が、水がかかっても流れないなというのが確認されてから表層作業に入っていきます。なので結構色止めするのに時間がかかるんですよ。こういう赤色とか青色とか色が鮮やかな作品は特ににじみやすいので、しっかりと止まっているかどうかを見極めることが肝心になってきます。で、裏打ちをしていくんですけども、まずは水分を与えてシワを伸ばしていきます。ただあんまり水をかけすぎると絵の具がにじんでしまう可能性があるので、最小限の水分でシワを伸ばしていくことが大切です。紙には縦の繊維と横の繊維があるので、それぞれに糊が馴染むように縦にも横にもハケを滑らして糊を塗っていきます。糊が塗り終わったら、ハケについているホコリとかがあるので、それが裏打ち紙に付着している場合があるので、それを一つ一つ
なるべく取るようにしていきます。もし残ったままで裏打ちをしてしまうと作品と肌裏紙の間にゴミが残るような形になるので、まあ、よく見ないとね、わからない場合が多いんですけども、やっぱりなるべく取ってあげた方が作品の鑑賞の妨げにはならないので、なるべく取っていくようにします。では打っていきます。一通り打ち終わったらハケで作品と肌裏紙の中にある空気を抜いていきます。ここで空気が残っていると乾燥させた後作品が肌裏紙から浮いてくるという不具合が発生するので、しっかりと空気を抜いてやられる必要があります。空気を抜き終わったらハケで裏から叩いていきます。こうすることで肌裏紙の紙の繊維と作品の繊維が絡まってより強く接着するという効果が生まれます。肌裏紙の接着が終わったら今度は仮張りといって板にかけて乾燥させていきます。その板に貼り付けるために裏打ち紙の周りに糊をつけていきます。これを回し糊と言います。これでしばらく乾燥させます。あと3枚あるのでどんどんいきます。はい、これでね4枚肌裏打ち終わりました。結構疲れましたね。4枚全部一気に歌わなくてもよかったかなと思いますけども、まあせっかくね同じ人の作品なんで全部一緒に打ってしまいたいなというのもありましたので、これで 2,3 日乾かして掛け軸の形になるように生地を貼り合わせていく付け回しという作業に移っていきます。はい、乾燥の方が終わりましたので、これを今から仮張りから外していきます。剥がしました。こっちには何もついてないですね。で、綺麗に裏打ちができてます。こんな感じで残りの作品も剥がしていきます。はい、裏打ちの方が終わりまして、まあ、どれも問題なくね打ててたので、今から生地を貼り合わせていく作業に入っていきます。で、まず生地を貼り合わせるにあたって作品の方4辺を直角出して綺麗にカットして置かなければいけないので、今そのカットまではもう終わらせております。これに合わせて生地の段取りをしていきます。今回のお客様はちょっと遠方のお客様なので、生地の表層のイメージをどういう風にされるかっていうのをあらかじめメールでやり取りをさせていただきました。何パターンかそれぞれこの作品一個一個について何パターンかずつサンプルをイメージを作って
お送りして、その中からお客様に選んでいただきました。で、今回選んでいただいた掛け軸の表層のイメージはこちらになります。これに合わせて生地を用意していきます。はい、生地のカットが終わりまして、段取りが終わりましたんで、それぞれちょっと配置してみました。なんとなくね、出来上がりのイメージっていうのがこう湧くんじゃないかなと思います。こちらが地蔵さんですね。こう紫の生地がすごいこう仏っぽさというか渋い感じにまとまってていいですね。で、こちらが狐さんですね。狐の毛の色合いとこの表具のこの生地の色合いというのが合っているので、全体として統一感があってうまく狐の良さを引き立ててますね。はい、続いてね、唐獅子にボタンと不動明王の生地をセットしてみました。で、唐獅子にボタンっていうのは、ボタンがこう書かれているので、ボタン柄、生地にボタンの柄があるので、整えてみました。で、全体的に力強いイメージなので、渋い感じの重みのある生地でまとめてみました。で、こちらが不動明王ですね。不動明王は仏画なので、真の行という仏描装で仕立てることにいたしました。で、この門ですけども、林宝門というふうに言われておりまして、仏教の昔からあるシンボルですね。それこそ日本に仏教が伝わった時ぐらいからずっと日本でも使われているシンボルマークです。で、これ何かというと、仏教では武器と考えられているみたいですね。で、今回は不動明王さんの絵の中にもこの林宝が入っているので、それと合わせて提案させていただきました。で、不動明王さんってまあ力強いイメージなので、こういう林宝っていうのがしっくり合うんじゃないかなと思って、合わせてみましたけども、やっぱイメージパソコンでやってるよりも実際生地を置いてみたら、やっぱりすごい作品が浮き上がって見えるので、自分の見立てが間違ってなかったなっていうのが非常に嬉しいなと思います。これを仕立てていってね、いい感じに仕上がればお客さんも喜んでくれるんじゃないかなと思うので、では今から生地を実際に作品に貼り合わせていく作業をつけ回し行ってみようと思います。
こちら4点の掛け軸の表層仕立てが終了いたしました。さすがに4点もあるので、あの画面いっぱいいっぱいですね。ちゃんと入ってる。まあまあ壮観ですね。どれもまあいい感じに仕上がったかなと思います。地蔵菩薩は全体的に渋い感じの風合いの生地でまとめています。唐獅子にボタンの掛け軸は表層の柄もボタンで合わせています。喫茶子の狐は狐の色と表層の生地の色を合わせています。不動明王は金蘭で表層することで、こう不動明王の力強さっていうのを引き立てています。掛け軸の表層っていうのは生地の柄であったり色合いであったり、まあ、様々な要素でこう中の作品の魅力を引き立てていくっていうのが大事になってくるので、まあ、表具師のセンスの見せ所かなと思います。まあ、今回の作品、まあ、どれもいい感じに仕上がってるかなと思うので、お客さんに喜んでもらえたら嬉しいなと思います。弊社では今回の掛け軸のように掛け軸の生地や仕立てにもこだわっておりますので、何かこだわりのご要望がございましたら、ぜひぜひお気軽にご相談ください。このチャンネルでは掛け軸に関する様々な情報を発信しておりますので、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いいたします。それでは今回もどうもありがとうございました。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。